したり刻んだり、フォークやピーラーなどでスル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 ってやってみたりと、いろんな音を楽しんでいこうと思います。今日も君のお耳貸してくださいね。それでは本日用意した板チョコは少し分厚めの板チョコになります。よいしょっと。まずはタッピングで音を楽しみましょうね。すごいいい匂いする。いい音もするね。チョコ同士でコツンコツンとかどうかな。よし、それではお次はフォークやバターナイフ、
ピーラーなどを使っていい音を出していこうかなと思います。よいしょ。まずはフォーク。コリコリって感じ。コリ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 。コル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 。くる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 。カチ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 。よいしょ。お次はバターナイフ。お次はピーラー。チョコの角っこをスーッと削っていこうと思います。よいしょ。コリコリ
ゴリゴリ気持ちいいね。ガリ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 気持ちよかった？それでは最後に包丁でチョコを削っていこうと思います。頑張るぞ。よし、それではさっきのチョコレートちょっとちっちゃく割ったので、これを切っていこうと思います。刻めるかな？よいしょ、いくよ。よいしょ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 。削っていく感じで、よいしょっと、よいしょ。どうかな？よいしょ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 。よいしょ。フレーク状になったチョコを刻んでいきますね。よいしょ。チャコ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 。どう？サクサクザクザク。はい、いい音ですね。それではもう一つやっていこうかな。よいしょ、いきますよ。削っていってゴリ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 
じゃあまたフレーク状のチョコを刻んでいきますよ。よいしょ。ジャック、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 ジャック。よいしょ。いい音だったよいしょ。チョコレートの音、いかがでしたか？気持ちよかった？いろんな音楽しんでくれてありがとう。君がこの動画で少しでも癒されていたら、僕はとっても嬉しいです。今日も来てくれてありがとう。Thank you for watching. また他にお耳貸してくださいね。